舞さん、元気なかったんだ。サクタは随分元気そうね。僕も今日は一日しょんぼりしてましたって。あの、本当にすみませんでした。いいのよ。よくないです。ちゃんと謝らせてください。舞さん、せっかく僕のこと心配して金沢から駆けつけてくれたのに。私もちゃんと謝らなきゃね。せっかくサクタが会いに来てくれたんだから、素直にならないと。サクタに誰かの支えが必要だったのはちゃんと分かってた。それが私じゃなかったのがちょっとショックだったの。だから昨日じゃなくてもう一昨日だったわね、あんなこと言っちゃったんだと思う。サクタ、サクタが一番大変な時に一緒にいてあげられなくてごめんね。舞さんはいるだけでいつも僕を幸せな気分にしてくれますよ。それ、私は何もしてないじゃない。でも、それってすごいことだと思うけどな。僕も、舞さんのそういう存在になりたいし。ねえ、キスしよっか。舞さん、欲求不満？バーカ。サクタが下手くそだからじゃない。うわぁ、それ傷つくな。朝だぞ、起きろ。おはようございます、お兄ちゃん。楓、もうダメかもしれません。Huh?